ポーツ版タイガーファンディング、ではどうぞ。失礼します。今宵も高みを目指すアスリートが己の野望を胸に虎へと挑む。まずはご経歴をどうぞ。大島優輝、26歳、福岡県から参りました。最終学歴は鳥取大学農学部卒業、現在は清掃業に従事しております。あなたの今回の希望金額と出資形態を教えてください。110万円投資でお願いします。あなたが思い描く未来の姿は？ボディービル大会で優勝することでレジェンドビルダーになり、界隈での知名度を上げる。ではオールオアナッシング、新しい未来をつかみ取れ、キャッツアファンド。簡単な経歴を教えてください。2018年に、ボディービル大会、初めてサマースタイルというサマースタイルアワードというボディービルコンテストに出て、でそこでの結果全然良くなくて、2019年に台湾でのボディービル大会に出場して準優勝することができました。で2020年に JBBS の大会に出ようと思ってたんですけど、コロナ禍で亡くなってしまって大会に出ることができませんでした。でそこから3年ぐらい筋トレをやらなかったりやったりして、まあいろいろ他のこともやったりしながら、現在はジュラシックカップという大会に向けて準備をしております。今回のプランを簡単に教えてください。はい、昼に掃除のお仕事をしながら、それが終わったら夜に週3でアルバイ居酒屋のアルバイトと、週1で家庭教師のアルバイトをしているんですけど、ジュラシックカップを見据えた時に、これじゃあ10月に仕上がらないぞと思って、居酒屋のバイトを辞めることで、そこの部分を虎の皆さんに応援していただいて、でジュラシックカップをぶっちぎりで優勝するという僕の人生起死回生プランになります。今日モニターがあるみたいですけど、これは何を皆さんに見ていただきたいんですかね。昨年初めて開催されたジュラシックカップの映像を少しだけお見せしたいと思います。はいはい、最初にそれをお見せするところから始めていいですか。あ、はい、はい、じゃあ見ましょう。ボディービルって観客が選手を、まあ、褒めてるんですけど、めちゃくちゃいじるんですよ。腹筋板チョコとか、はいはいはい、肩にジープ乗ってんのかいとかそうなんだ、切れてるみたいなのと一緒ですね。そうそうです、一応あの令和の話もいいですか。はい、これ令和の虎に出たら司会者の雫石さんも、ああ、はい、出てるんだ。これがね、雫石さんだなと思いましたね。本当、でここで選手の方が揃って、はい、ここからポージングを。この中にあなたいるんですか。もいや、いないです。去年は出てないです。あ、出てないのか。探しちゃったりする。あ、すいませんこれがそのジュラシックカップ、はい、去年の、はい、で雫石さんが出てる。雫石さんは解説にいらっしゃる。あ、解説なんだ、はい、実況解説です。これ何人ぐらいいるんですか。このクラスは49人出ています。はあ。はい。で、この49分の1を争うっていう大会になります。へぇ、はい、すごいな、この映像。これ、審査員が選ぶだけじゃなくて、観客もなんかポイント持ってたりするんですか。あ、いや、審査員の方は7名いて、はい、その方の審査で全部決まる。決まるんですか。はい。はい、はい、はい。ありがとうございました。このポージングをする以外に何かあるんですか、はい、やらなきゃいけないことは。いや、もうポージングのみの大会になる。じゃあ例えば10人ぐらいが並んで一斉に出てきて、クークーってやって、それを5回転なら5回転するっていうだけ、はい、人数に合わせて回転していく。それだけで審査員は点数をつけていく。はい。山沢さんってこういうものに出るんですか。あ、僕も同じようなのに出てます。あ、そうなんですか。まあ、もう超詳しいですね。はい。まあ、ぜひ今日はじゃあ山沢さん中心に。そうですね。こういう大会って全国で一体1年に何回ぐらいあって、はい、どんなものがあるのかちょっと説明してもらっていいですか。はい。大会自体はその団体を問わなければ、もう多分月何回もあるような、結構人気があるといえば、知る人は知っているような業界になってます。はい。その中でこのジュラシックカップっていうのは結構メジャーなんですか。はい、メジャー人気、今去年から最初に始まって、はい、徐々にも注目されていて人気が上がってきているという。山沢さんいかがですか。株式会社フィットプレイス代表山沢博明、シルクドスレイユで経験を積みフィジーク大会優勝、登録者数90万人超えの筋肉系 YouTuber へ、プロテインはわずか1時間で10万個が完売、フィットネスジムは70店舗超えに迫る。
心体経営者の器、桁違いの筋肉と頭脳で志願者の未来を引き寄せる。山沢さんいかがですか。メジャーというか、ただこのレジェンドビルダーが開催した大会っていうことで、今までやってきたガチのそのボディービルダーたちがこぞってそこに出るみたいな大会にはなってるので、注目度はかなり高いです。はい、そのボディービルダーとしての歴史を持ってる人たちがたくさん出るんですか。出ます。なんでそうなったんですかね。もうやっぱりその、まあ、この主催者の木澤さんっていう方が、はい、この方ね、はいはい、ボディービル何十年もやってて、まあ、全日本トップクラスの選手なんですけども、はい、その人へ の, その信頼とか人望が厚すぎとか、リスペクトだと思いますね。はい、もう木澤さんがやるならっていうことで、はい、日本のトップビルダーがじゃあ出る。でもこれ今49人って彼がおっしゃいましたけど、この49人にまず選ばれなきゃいけないんですよね。出るのは出れますので、出るのは出れるんだ。49人からのピックアップ、何名が通過、何名が通過っていう感じで。はい、なるほど、はい。もうこれは多分でも今本戦でしょ。本戦。じゃあ、はい、いやエントリーさえすれば全員出れるんだ。はい。じゃああなたも、この10月のジュラシックカップには、はいはい、まあ出ることは決まってんだね、もう自分の中では。と思ってたんですけど、運営に問い合わせたら、人数、出場希望者が多すぎて、そのもう本当開始数時間もう見張っていないと、逃してしまうというような状況になってます。はあ、今もう出れないの。もしかしたら、その状況次第ではエントリー逃して出れなくなるかもしれないっていう感じです。そのエントリーっていうのは、はい、早いもん勝ちなんですか。早いもん勝ちです。あ、じゃあまあまあ頑張ればいけるんですね。はい。はい、ああ、はい。もう情報、ずっと見てて頑張ればいけます。その開始の瞬間にエントリーできればってことね、はいはい、でもじゃあ今日ね、仮にね、はい、この110万円でしたっけ、はい、資金調達をしたとて、はい、あなたが押すのが遅くてエントリーできなかったらどうなるのって話はあるよね、はいはい、そうですね。もしかしたら出れないかもっていう状況も万が一あるかもしれないっていう。本当に万が一なんですか。10が1ぐらいは10が1可能性ありませんか。その感じだとありそうですけどね。あ、去年はその早いもの順で決まったっていう感じで聞いてます。運営もある程度、運営側がこの、はい、まあ、方出ていただきたいみたいなところに声かけちゃうんじゃないですか。はい、あ、はい、招待選手という形で出てらっしゃる方もいます。そうですよね、はい、これ意外と早いもん勝ちが激戦になる可能性ありますね。そうです、今年は去年で注目が集まって、うん、その可能性もある、うん、ただ実績がある選手が出れないってことは絶対ないんですよ、うん、そうですよね、はい、社側としても出てほしいんで、ね、ただ彼はまだ一回も出たことないんで、ボディビル大会、はい、そういった意味では最初から不利なんですよ。そうですよね出れない出れない純粋に早いもん勝ちって多分やらないですよね。だって盛り上がらないですもんね。なんかそれで素人っていうか、実際山沢さんからこの体をパッと見て、あの彼はどうなんですか、はい、いや、これすごい言いにくいんですけど、はい、全然優勝とは程遠い体なんですよ。どのあたりか、なんか、あの、一般の我々素人でも分かるような。なんか、脱ぎたいんでしょ？ちょっと、はい、ちょっと一応。あ、ビルパン履いてる？一応履いてます。ビルパンって言うんですね。はい、ビルパン。ビルダーパン。じゃあ、ワンポーズ、ワンポーズお願いします。サイドチェスト。はい。サイドチェスト。サイドチェスト。よく見るわ、よければ、掛け声とかも。すげえ太いな、この足。でも、足、まあ、悪くないんですよね。ありがとうございます。バックダブルバイ。はい。ごめん。あの、フロントでいいや。はい。見やすいから。で、ボディビルって、まあ、一番見られるのは結構足なんですよね。足の太さ。めっちゃ太いっすけどね。ただ、今、彼かなり体脂肪が乗った状態で太いだけなんで、はい、こっから10キロは絞んなきゃいけないんですよ。ほう。ってなると、まあ多分足もかなり細くなっちゃうし、まあそうだね。腕いいけどね。ありがとうございます。腕はいいんだ。腕はいいけど、まあ大胸筋もあるけど背中が弱かったり、はい、背中も、はいはい、バックダブルバイで、はい、まあ、彼だとちょっとこの背中の広がりがないんですね。横の広がりがなかったり、まあ、あとこういう時ってお尻とかハムストリングス、もも裏を、うん、がいかに絞れてるかとかを見ていくんですけど、ボディビル経験が少ないとそもそも絞れるかはどうかが彼わからないっていう。山沢さんいてよかったな今日。すぎて何にも分かんない安藤さんも全然分かんない。いや、僕その原料とか分かりますけど、別にボディービルは全く分からないので、はい、じゃあ履いてください、はいはい、自慢の体を披露する志願者、ボディービル大会への出場、そして優勝を目指す。この挑戦、スポーツ界を知る虎たちの目に一体どう映る。
すみません、失礼な質問かもしれないですけど、これはそもそもスポーツなんですか？え？ミスなんちゃらとかと同じあれですよね、なんか。なんか、まあ、そんな気もしないでもないっていう、見せるみたいな。まあまあ、でも競技って感じですかね。まあ、っていうと、まあ、スポーツ。まあ、スポーツとは言いたいですね、みんなね。ボディビルやってる人はね。うん、そうなんですね。はい。まあ、これ大事なことだよね。スポーツ版なんでね、これ。はい。はい、うん、確かに。まあ、競技ですからね。やっぱ。うん、でも、やっぱ、まあ、かなり、もう、アスリートですね。でなんか大会までが本当の勝負みたいな感じで、はい、ボディビルって大会当日はもうほとんど順位分かっちゃうんですね。あ、その仕上がりでみたいな。仕上がりで見た目で判断、はい、うん、そこまでの過程でほぼほぼ順位が決まってくっていうような感じではあるので、当日の勝負ってあんまないんですよ。でなんかその年齢別とかいろいろあるんでしょ。あ、年齢別もあります、はい、ただこの大会おそらくないかな、はい、ごちゃ混ぜ、年齢体重全部ごちゃ混ぜで、あ、全部ごちゃ混ぜで、はいはい、要はワンカテゴリーの中で、はい、全員で戦うんだ。そうですね。あれ優勝賞金いくらだっけ。優勝賞金、その僕が出ようと思ってるのは去年20万でした。え、たった、はい、あれもっとすごかったんじゃなかったっけ、もう一個上のクラスがあるんですけど、それだと100万円です。そう、上のクラスっていうのはどういう意味なんですか。もう ほとんど日本のトップ選手の方が出るようなクラスです。大島くんが出るのはその下のカテゴリーのやつだ。はい、はい、1個下です。いくつあるの。4つあります。4つある、ね、去年は4つありました。で上から2つ目に出るの。はい、これは一番上の人たちなんですね。一番上の人たちの集まり。なるだと申し込みできるかもしれないですか。そうです、できるとは思うんですけどね、はい、今さっき見ていただいた映像も僕が今年出ようと思ってるクラスの映像です。なるほど、はい、じゃあ僕たちがお金を出して、はい、うっかり申し込めなかったらどうします。来年出ます。帰ってはこないんだまあだからまあ条件付きなんじゃないですかね、そもそも。けどそれまでの生活費に充てるわけですよ、はい、バイトを辞めてってね、はい、うん、だからそれでね使っちゃっておいて出れませんでしたってなるとなんかね。エントリーはいつ頃かは分かるの。それもちょっと分からないですね。大体去年が5月か6月には出るとは思うんですけど、4ヶ月前ぐらいの、うん、だとしたら例えばですよ、はい、今回これあの今茂木さんおっしゃったように、はい、ある種の条件が最初からついちゃってるわけですよ。だから出れなかったら意味がないわけだから、はいはい、だからそこまではお金が動かなくて、はい、あなたがこの大会に出れることが決まった段階でお金が動くっていうことではあなたは大丈夫なんですか。難しいんですか。難しいです。難しい、はい、となるとこれこそ難しいよね本当に。ただまああのリターンのところが GA テクノロジーズタイランド代表取締役 CEO 安藤光一郎。日本をはじめ東南アジアにおける不動産事業多角的経営で躍進、場を動かす高額収支から流れを読む乗っかりの安藤まで縦横無尽。そして驚愕、手にした称号はムエタイ世界チャンピオン。本番マレーのトラ、戦う日本人を神の手が救済する。ただまああのリターンのところが、はい、この受験生版タイガーファンディングの受験メンタリーのように大会までの準備過程を虎のチャンネルで配信してそれが収益になるでしょうっていうことなので、まあ、最悪まあ出られなくても、はい、それまでの過程が番組になるからリターンできるでしょっていう考え方ですよね。はい、全くできないですよ。絶対できないよ。できるわけないじゃん。これ例えば高木さんのね、うん、JPC スポーツチャンネルで追っかけていったとで、うん、それの視聴回数で広告収入がいくら入るのかっていう、その辺ちょっと甘くないですか。しかもあの 20% しかもらえないので全額じゃなくて、かなりリターンとしてなんで君は 80% 取るのよ逆に。あ、下の方の YouTube チャンネルは僕の YouTube チャンネル。 あなたの YouTube チャンネルって意味か、はい、ああなるほどね、はい、すいません。じゃあちょっと質問しますね。ここに書いてあること、はい、現実逃避をしようと消費者金融から借金して、はいはい、保険料を滞納して今はもう返済に追われてますって書いてあるんですけど、はい、今実際あといくら返済残ってるんですか。120万ぐらいあります。120万、はい、でこれ毎月いくら返済してるんですか。7万4000円ぐらいです。7万4000、今収入っていくらぐらいでしたっけ。今は22万ぐらいですね。で返済7万ちょっとして、はい、あと15万でやっていけれるんですか。あと15万でちょっと厳しいというか、そのやっていけるんですけど、ギリギリ
で、それだとボディービルに間に合わないっていう感じ。だからこの110万円をってことですね。はい。これ返済に回らないですか、これは。110万円。あ、絶対に回らないです。回らないの。はい。いやー、安いよね、これ。借金120万円で希望額110万円でしょ。はい。絶対に間に合わない。怪しすぎでしょ、これ、ね。ちょっと申し込み間に合わなくてすいませんつって。俺だったら言うね。ちなみにこの借金って何をしたの、この何をして現実逃避したの、これは。半分以上は風俗に通いました。いいね。ありがとうございます。全然良くないよ、そんなさ。で、 何の種類だ。で、8割熟女デリバリーヘルスで。しかも熟女会。好きな。ああ、結構そうですね、年齢。それは、フリーで入ったの、毎回指名だったの。どっちもです。どっちも。あ、でも結構指名の方が多かった。あ、じゃあ一人ハマった塾女、塾女の方がいらっしゃったの。あ、いや、なんか気になったなみたいな人で呼んでみたいな。おいくつぐらいの人なの？50前後とか。へえ。面白いね。あれ。ありがとうございます、はい、林さんから、これは10万ですね、はいはい、塾女好きなの。はい、本当。大丈夫、このお金風俗に使わない。使わない、絶対使わないです。本当に。僕のだよ、はい、絶対使っていいよ。はい、いいっすか。逆にボディービルより風俗に使っていい。いや、もう本当にこれにもかけて今日は来たんで。あ、なるほど、ね、はい。ボディービル、ビル始めた動機がこうモテたいってことだったと思うんですけど、はい、モテましたか。あんまりモテないですね。おばちゃんからは。おばちゃんからちょっとだけあるかなぐらいです。髪型のせいじゃない？これ今日、昨日髪切り下ろしてきたんで。そうなんだ、はい、このために。はい、そうです。なんでこれにした。まあ、元々ボディービルってこう小顔に見えるっていうので、 より体を見せれるっていうので坊主の人は多いんですけど、僕はそれに進化して、はい、できるだけ肌色の面積を少なくするために前髪を付け足しました。いや、進化してるね。あ、進化してます。すごいね。なかなか、なかなかない発想じゃないですか。山田さん、どうですか。いや、絶対良くない。全然良くない。進化してないですか。ないですか。ないですか。丸目立ちは良くない。俺の世代だと、はい、子連れ狼の大悟がしか見えないでしょ。知ってます。ちゃんね、ちゃん。乳母車の中に乗ってチャーンっていう、それしかもう分かんないの。知らないね。知らないですよね。残念ながらギリ分かっちゃう俺。筋トレ始めたきっかけ、モテたいっていうのもう一つありまして、まあ、悩みを解決したいなっていうのがまあ根本にあるかなと思ってました。ああ、その悩みとは。はい、2つあって、1個が容姿に対するコンプレックスと、うん、まあ、ちょっとこのまんまじゃやばいぞっていう現状に対する焦り、うん、この2つです。別に容姿そんなになんか悪い感じないけどね、コンプレックスっていうほど。今はそんな言われなくなったんですけど、うん、昔は、あ、10代とか思春期の時はちょっと顔がでかいなって言われることがあったりして、でも顔がで、なんか髪の毛が臭いとか爪が汚いとかだったらすぐ直せるじゃないですか、うん、けど顔がでかいだともう自分じゃどうしようもできないなって思って、うん、だったらせめて首から下をちょっとでも大きく見せることで。なるほど、はい、正解、うんうん、あ、確かにね、うん、これ正解なんだ。俺もよく言われるから。あ。でも本当そうだよね、顔でっかくなるとね、はい、ちょっとごまかせんだよね。山沢さん、この質問していいかどうかわからない、ボディービルバーだってモテるんですか。はい、いや、モテるやつとモテないやつがいるっていう、うん、結局それは世の中と一緒。一緒です。でマッチョ好きの女の子っているんですか。あ、でもマッチョ好きな女性ってやっぱ一定数いて、刺さる人にはめちゃめちゃ刺さるんですよ。なるほど。もう筋肉大好きみたいな、性癖にめちゃくちゃ刺さる人がいるんで、そういう人からはモテるかもしれないけど、はい、でも多分そこじゃないんだね、筋肉じゃないんだよ多分。あ、そうですか。しゃ。抱える借金、その理由を探る前半戦。本音を語る志願者のトークに林が札束を積む。流れが変わり始めたタイガーファンディング。次回、アスリートが切り開く未来の行方を見逃すな。やってないなんて言ってる時点で俺からしたら論外なんだよね。そんな人が優勝するような場じゃないんだよね、ここは。